福岡ヤフオクドームからお伝えしてまいります。セパ交流戦、福岡ソフトバンクホークス対横浜 DeNA ベイスターズの2回戦です。解説は西俊久さん、里崎智也さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。エースを出しているという以上、この試合絶対に負けられませんね。エースで負けるとチームの流れが悪くなりますから、今日は絶対勝ちたいですよね。そうですね、エースの好投に期待しましょう。まずはホークスのエース千賀がヤフオクドームのマウンドに上がります。今日は相手打線にどんなボールを投げ込んでいくんでしょうか。神里が打席に入ります。さあゲームが始まろうとしています。初球ボール、さあ2球目は何か。打ちました、高いバウンド、ショート前に来る、取った、アウト、ワンアウト。バッターは2番に入っている外。千賀、まずは先頭バッターを打ち取っています。今日の先発ピッチャーは千賀、ここまで5勝をマークしています。初球ボール、いいボールですね。はい、ストレートが決まっています。ここは158キロを計測しています。空振りになります。ワンボールツーストライクです。低めの変化球は決まりません。次が5球目、打ちました、セカンド取る、アウト、ツーアウト。バッターボックス筒香、ツーアウトランナーありません。先発ピッチャー千賀、そしてキャッチャーは久喜。このバッテリーをベイスターズ打線がどう攻略していくか。最初は変化球できました。得意のボールでストライクを取りました。空振りになります。ノーボールツーストライク。変化球空振り、スリーアウト、チェンジ。この回ベイスターズ三者凡退です。西さん、やはり立ち上がり各バッターはピッチャーのボールを何球か見ると調子というのは分かるもんなんですか。まあ、ある程度ねキレは分かりますけどもね、まあ、でも後々ねスピードが上がっていくということもありますからね、分かりませんね。あ、そうですか。ベイスターズマウンドに上がるのは先発の今永。今日は相手打線にどんなボールを投げ込んでいくんでしょうか。さあバッターは上林、この打席でホームランを放てば今シーズン10本2桁へ乗せることになります。インコース決まってストライク。落ちる球見逃してストライクです。あっという間に2ストライクです。ストレート外れました。
変化球空振り、ワンアウトです。バッターは2番に入っている中村。今永、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。際どいコースに送ってストライク。次が2球目、高め空振りです。ノーボール2ストライクです。インローボール、次が4球目、打ちました。このフライはどうだ、落ちるか、ヒットになった。これで3試合連続安打、ワンアウトランナー1塁となりました。バッターは3番松田、ヒットでランナーを1塁に置いています。初球空振りです。まあ、向こうは併殺を狙ってると思いますから、術中にはまらないよう気をつけたいですね。なるほど、そうですね。バッターボックスには指名打者のデスパイネ、ツーアウトになっています。初球からいきました。いや、完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、今のバッティングご覧いただきましょう。ナイスバッティングですね。初回での一発、この試合の行方を左右するような大きな一発となりそうです。バッターは5番今宮。ホークス見事先制点を挙げています。西さん、先ほどは鮮やかな先制点でしたね。うん、そうですね、理想的な形ですよね。ええ、さあこの勢いをこのまま続けることができるか。打ちました。これはショートライナー。しかしこの回ホークスツーランホームランがありました。1回終わりました、2対0、ホークス先制です。2回に入ります。追いかけるベイスターズの攻撃、バッターボックスには4番ロペス。さてホークスの先発は千賀、ここまで11試合に登板して5勝4敗という成績。前回の登板は6イニング投げて自責点1、白星を挙げています。最初は変化球できました、ボールになります。インサイド落ちました。さあどうだ、レフトライナー掴んで、まずワンアウトです。打席には5番バッター宮崎、まずはワンアウトを取っています。これが初球、高めの変化球から入りました。変化球わずかに外れました。インサイド落ちました。
センターライナー掴んでこれで2アウトです。打順は6番伊藤、2アウトになっています。緩いボールがコーナーに決まります。ストライクです。インハイ際どいコース、打ちました。川島アウト。スタンドのファンからも歓声が届きます。走り込みながら見事にキャッチ。ここは素晴らしいプレーが飛び出しました。そうですね、簡単そうに見えるんですけど非常に難しいプレーでしたね。反撃したいベイスターズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。2対0、ソフトバンクホークスがリードしています。ゲームはこれから2回の裏に入ります。ホークスの攻撃、バッターボックスには6番グラシアル。ホークスリードで迎える2回の攻撃です。西さん、まずは出塁してプレッシャーをかけていきたいですよね。まだ序盤ですからね、相手の打線を考えるとひっくり返される可能性がありますからね。そうですね。これはバットが泳ぎます。ノーボールツーストライク。変化球空振り、ワンアウトです。バッターは7番に入っている牧原。今永、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。打ちました。高いバウンド、ショート取った、アウト。微妙なタイミングではありますが一塁アウトです。ここはファインプレーに阻まれてしまいました。西さん、今のプレーいかがですか。いや、あれだけの技を見せられたらね、バッターも脱帽ですよ。8番バッターはキャッチャー久喜。ツーアウトランナーありません。さあ初球は何か。初球は際どいところに来ました。ストライクです。アウトコースのチェンジアップ、外に決まりました。追い込んでいます。ワンボールツーストライク。さあ勝負してくるのか。ファウルになります。ボールカウントはワンボールツーストライクです。打ちました。ショートうまくさばいて一塁アウトで3アウトチェンジです。この回ホークス3人で攻撃を終えています。2回終わって2対0、ソフトバンクホークスがリードしています。3回に入ります。7番から始まるベイスターズの攻撃、バッターは楠本。ホークスリードで迎える3回です。里崎さん、リードをもらってのピッチングとなりますがいかがでしょうか。まあ少し余裕も出ると思いますからね、自分のペースでピッチングすればいいんじゃないですかね。そうですね。さあここからの投球に期待したい。打ちました。いい当たりだ。センターに大きな打球、伸びていく。どうだどうだ。
バッターランナーは二塁到達。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー二塁です。さあホークス、得点圏にランナーを背負った場面です。ここは丁寧に低めに集めていきたいですね。なるほど、そうですね。さあそのマウンド上の千賀、この状況にどう対応してくるか。送ってきた、三塁方向、ピッチャーが抑えた、内野安打、これで8試合連続安打。バッターボックスには9番大和。ホークス連打でランナーを増やしています。ちょっと連打を浴びてるんでね、ここは踏ん張りどころですね。はい、さあここをしのぎきれるでしょうか。さあ点を許したくないこの場面、タッチもセーフ。まずは変化球から入りました。三振を取りたい場面ですよね。外の球打った、抜けていった、サードランナーがホームに帰ってきました。ベイスターズ1点返しました。2対1になりました。ホークスなおも二塁一塁のピンチ。抑えたかったんですが、タイムリーが出て点差が縮まります。まあもう少し慎重に行きたかったですね。これで1点差に迫られました。さあそして打席には神里が入ります。さあなおもピンチの場面、ちょっとつながれてるんで、ここでその流れを断ち切っておきたいですね。なるほど、そうですよね。初球は何で来るか。送りバントだ、左方向へ転がした、ピッチャー取った、ひょどいタイミング、一塁アウト、送りバント成功、ワンアウトランナー三塁二塁。やはりこういう場面では安易にストライクから入れませんよね。なるほど、そうですか。ここは三振を取りたいですよね。なるほど、さあどういうリードをしてくるのか。里崎さん、長打を防ぐようなリードというのはあるんですか？まあとにかく長打を防ぐためには低めですよね。ストレートも変化球も低めを徹底して投げていきたいですね。なるほど、そういうリードになるんでしょうか。4球目は何で来るか。インコースの変化球見ています。スリーボールになりました。このカウントは狙ってくる。バッフォアボールのランナーを出しました。フォアボールでフルベース、ピンチを迎えます。まあ怖いバッターなんで警戒した結果なんでしょうけどね、自信を持って抑えに行かないといけないですよね。はい、ここは気持ちを切り替えて次のバッターをしっかり抑えたいところ。まあ初球ボールになりましたけど、低めを徹底したい場面ですからいいと思いますね。はい、ここは低めにコントロールしたいところ。三振を取りたい場面ですよね、ここは。そうですね。これは低めストライク、ワンボールツーストライクと追い込んでいます。ここはストレートで勝負ですよね。おっとどうだ、大きな打球だ、ポール際切れました。入っていれば逆転というと、空振り、ここはランナーを変えさせません。これで犠牲フライがなくなってだいぶ楽になりましたね。はい、三振でツーアウトとなっています。満塁は変わりません。キャッチャー、今のはいいリードだったと思いますよ。でもまあ次のバッターはチャンスに強いですからね、ここでのコントロールミスは許されないでしょうね。その警戒すべきロペスが打席に入っています。いやー、ゾーンの隅っこですよね。いいコントロールしてますよね。インローのストレート、力のあるボールです。156キロ。これは変化球、
これが4球目。打ち上げた。このフライはヒットになりそうだ。落ちた。ヒットになる。逆転のランナーも三塁を回った。そしてセカンドランナーも三塁回って今ホームイン。ベイスターズ逆転3対2。ホークスさらに二塁一塁のピンチが続きます。警戒すべき相手だったんですが、ここで逆転打を浴びています。まあ注意すべき相手でしたよね。早くも逆転されてしまいました。さあ、そしてバッターボックスには宮崎が入っています。さあピンチは続いています。まず何を投げてくるか。打ちました。今宮スリーアウトチェンジ。しかしこの回ベイスターズ貴重な得点でリードしました。3対2ベイスターズが逆転しました。西さん、この展開ですから序盤のうちに少しでも点を返しておきたいところですよね。まあ早い回で追いつければね、この後の展開も変わってきますからね。そうですよね。アウトコース打ちました。ショートが取る。一塁送球します。アウト。ワンアウトです。打順はトップに帰って上林。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。前の打席はちょっとタイミングが合ってなかったですよね。ここはしっかりと修正していきたいですね。そうですね。今永まずは先頭バッターを打ち取っています。2球目打ちました。ワンバウンドヒットになりました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。これで3試合連続安打。ワンアウトランナー二塁となりました。初球いいところに決まりました。釣り球には引っかからなかったですね。はい、高めストレート外れてボール。外へのストライク。ワンボールツーストライクです。外へのスライダー、ここは見極めています。二塁牽制、タッチもセーフ。手が出ません。三振。このチャンスをものにしたい場面でしたが、ツーアウトになりました。ランナー二塁は変わりません。何としても同点に持ち込みたい場面でしたが、三振、ツーアウトです。まあこういう時こそね、あの自分のバッティングというのを大事にしてほしいですよね。さあそして打席には松田が入ります。さあツーアウトにはなりましたが、なおもチャンスは続きます。ここはしっかり得点して、初球打ち、ショート取った。一塁や一塁アウト。これでスリーアウト。先ほどのシーンリプレイでご覧いただいております。同点のチャンスがあったソフトバンクですが、そのチャンスを生かせませんでした。3回終わって3対2、1点リードはベイスターズです。里崎さん、ここまでらしくない投球内容となってますよね。まあそうですね、明らかにいつもの調子じゃないですよね。まあなんとか持ち直してもらいたいですね。はい、この後のピッチングに注目しましょう。空振りになります。打ちました。これはどうだ。ショートの横抜けた。これで3試合連続安打。ノーアウトランナー一塁です。ここはうまく引っ張られてしまいました。まあこれはいいバッティングされましたね。
さあ一塁には追加点のランナー、バッターボックスには楠本。まあここはエンドランで来る可能性もあるかもしれませんね。ええ、さあランナーをどう生かしてくるか。ここはゲッツーを取りたい場面ですよね。うん、そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。送ります。これはファウル。変化球ボールになります。バントしました。打ち上げてしまいました。ファウルです。送ります。ファーストが取る。一塁へ送ります。アウト、ワンアウト。送りバント成功です。ワンアウトランナー二塁となりました。初球はストレート決まっています。2球目は何で来るか。外れましたか。いいボールでしたけどね。外の変化球わずかに外れました。高めの釣り球手を出してしまいました。ワンボールツーストライクです。さあ4球目は何か。これは変化球。5球目は何で来るか。このピンチ見事三振を奪いました。まあここは2アウトになったんでだいぶやりやすくなったんじゃないでしょうか。はい、三振で2アウトとなっています。打った。一塁アウトで3アウト。ランナー出ましたがベイスターズ得点には至りませんでした。3対21点リードはベイスターズです。先ほどは期待に応える見事なホームランでした。配球はご覧の通りです。初球は何から入ってくるか。初球大きく外れています。これが2球目。緩いボールを持ってきました。ボール先行です。さてバッターのデスパイネ、どういうバッターなんでしょうか。まあ、まさにホームランバッターですね。打球がいい角度で上がるんですよね。ああそうですか。次が4球目。打ちました。これはどうか。セカンドの左抜ける。これで2試合連続のマルチヒット。ノーアウトランナー1塁です。リプレイでご覧いただきましょう。打順は5番今宮。先ほどの打席はショートライナーに倒れています。さっきは飛んだ方向が悪かったですがいい当たりでしたよね。調子は悪くないはずなんで思い切っていってほしいですよね。はい、期待しましょう。ソフトバンク同点のランナーが出ています。ここは併殺だけは避けたいですね。なるほど。さあバッターは何を待っているか。4球目は何で来るか。あ、今度は外でしたね。はい、これで2ボール2ストライク。次は何を待つんでしょうか。
常にブレーキが効いたボールです。打ちました。レフトに強い打球。この当たりはどうか。レフトが取りました。6番バッターグラシアル、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。前の打席はちょっとタイミング合ってなかったですよね、ここはしっかりと修正していきたいですね、そうですね。ソフトバンク同点のランナーが出ています。さあ2球目は何か。打ちました。これはスタンドへ入りそうです。切りました。ファールボールです。あーよく見ましたね。はい、外のストレートわずかに外れてボール。まあここは際どいところも当てていかない。変化球空振り、ツーアウトになりました。7番バッター牧原、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ツーアウトランナー一塁です。セーフ。さあまず1球目、初球打ち、ここは打ち上げています。セカンドが構えます。取ってスリーアウトです。ランナー出ましたがホークス得点はありませんでした。4回終わって3対2、1点リードはベイスターズです。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。そうですね、目のいいバッターですからね、やはりストライク先行で早めに追い込みたいですよね。なるほど。初球打ち、ヒットになった。神里、これが自身本日の初ヒットになります。ノーアウトランナー一塁です。ここはうまく流されてしまいました。まあこれはね、いいバッティングされましたよね。バッターボックスには2番ソト、前の打席ではフォアボールを選んでいます。ヒットでランナーを一塁に置いています。今日の先発ピッチャーはホークスがエースの千賀、そしてベイスターズが今永、この2人の投げ合いとなっています。ここはゴロを打たせたいですよね。なるほど。さあそういった配球で攻めてくるのか。このキャッチャーは送球がうまいんで、ランナーは慎重になるでしょうね。なるほど、そうですね。ボールになります。バットは動きません。よく見ています。フルカウントです。あっと外れた。フォアボールを与えます。まあランナー警戒してやりづらかったと思いますけど、フォアボールはダメですよね。そうですよね。これが1球目。まあ初球ボールになりましたけど、低めを徹底したい場面ですからいいと思いますね。はい、ここは低めにコントロールしたいところ。外角高めへのストライク。思わずバットが出たような形です。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。さあどのように料理していくか。里崎さん、ゲッツーを狙うときはどういうリードをするんでしょうか。まあインコースを詰まらせるか、もしくはアウトコースを泳がせるか、まあどちらかでゲッツーを狙いたいですよね。なるほど、そういうピッチングができるかどうか。うちのボール打った。面白い当たりになった。セカンドランナータッチアップ、三塁タッチはセーフ。さあここは警戒です。先ほどのタイムリーの結果をチャートで振り返っておきましょう。
ここは三振を取りたいですよね。なるほど。さあどういうリードをしてくるのか。まずは変化球。里崎さん、三振を狙うリードというのはあるんですか？まあピッチャーにもよりますけど、空振りを取れるような球威と精度の持ち球があれば、それをフィニッシュとして組み立てたいですよね。なるほど。さあここは三振を狙っていくんでしょうか。スライダー外れてボール。ストレート打った。セカンド取った。二塁へ送球。二塁アウト。際どかったがアウト。ダブルプレーでスリーアウト。先ほどのプレーです。これ以上点差を広げたくない場面で見事ダブルプレーに仕留めました。ここをゲッツーで仕留めたというのは大きいと思いますね。ランナー出ましたがベイスターズ得点には至りませんでした。3対2ベイスターズが1点をリードしています。西さん、バッターとしてはそろそろ打ち崩していきたいところですよね。そうですね、まあそろそろ攻略できるはずなんですけどもね。攻略の糸口は掴んでいるんでしょうか。膝元への変化球。改めてお聞きします。この久喜、どういったタイプのバッターでしょうか。まあ、内野の頭を越えるようなクリーンヒットを狙っていくバッターですね。なるほど、そうですか。引っ張った。これはどうだ。三遊間抜ける。先頭バッター出ました。ホークス、ノーアウトランナー一塁です。ここはうまく打ち返して出塁していきました。いや、それにしてもうまく引っ張りましたね。さあ同点のランナーが一塁です。バッターは川島。まあ彼はバンドがうまいですから送ってもいいでしょうね。はい。さあここは送ってくるんでしょうか。バントしました。今永一塁へ。アウト。ワンアウトです。送ってきました。ワンアウトランナー二塁となりました。ふわふわっと上がった。ここは打ち上げています。サードが落下点に入ります。ツーアウトランナー二塁となりました。さあそしてバッターボックスには中村が入っています。ここはいいバッターが続きますからチャンスですね。さあ2アウトながらなおもチャンスは続きます。ここでしっかりと追いついておきたいですね。なるほど、そうですよね。うちのボール打っていった。高い打球になった。ここはフライになっています。掴んで3アウト。同点は許しませんでした。さあこれが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。同点のチャンスがあったソフトバンクですが、そのチャンスを生かせませんでした。5回終わって3対21点リードはベイスターズです。ここまでの試合展開ハイライトでご覧いただきましょう。1回の裏2アウトで1塁にランナーを置いてバッターは指名打者デスパイネ。2球目を捉えました。ホークスこの一発で先手を取ります。3回の表ノーアウト1・3塁のピンチ。9番ヤマトライトへのタイムリーヒット。ホークス1点を返されます。得点圏にランナーを置いて力のこもったボールで三振に切って取ります。逆転のピンチをしのぎます。続いて一打逆転のピンチ。4番バッターロペス2点タイムリーヒット。ホークス
リードを守ることができません。裏の攻撃、このチャンスの場面、最後はこのボールで三振を奪われました。同点とはなりません。ランナーを二塁に置いて、しかし内野ゴロに打ち取られます。同点のチャンスを逃します。5回の裏、チャンスの場面、しかし内野フライ、同点とはなりません。ヤフオクドームからお送りしていますゲームは6回の表に入ります。ベイスターズの攻撃、バッターボックスには5番宮崎。先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ホークス1点ビハインドで迎える6回です。さあ里崎さん、中盤1点差ですからしっかり抑えていきたいですよね。そうですね、このあたりからちょっとしたミスがね、致命的になりますからね。そうですね、さあしっかり抑えていきたい。これが3球目。今の球には手を出しませんでした。ストライクです。ワンボールツーストライクです。ここはバッターがゾーンを広げて対応してきますから、より打った、伸びていく、どうだどうだ、レフトが追いかけますが頭を越えました。バッターランナーは二塁まで進みました。これで3試合連続安打、ノーアウトランナー二塁です。ここはうまく引っ張られました。まあこれはいいバッティングされましたね。さあホークス、得点圏にランナーを背負った場面です。まあここで点が入ると流れが悪くなるかもしれませんから、バッテリーをバントしました。あーっと、これはファウルボール、落としてきましたがこれは外れます。さあ3球目は何か。ナイスボールですね。インローへキレのある変化球が決まっています。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。送ってきた、あっとバント失敗に終わりました。今のはいい対応でしたね。ええ、まあただチャンスに強いバッターが相手ですからね、初球の入りは気をつけた方がいいでしょうね。そうですね、さあ気をつけていきたい。楠本がバッターボックスです。まず牽制、二塁タッチもセーフ。やはりランナーがいると初球も慎重になりますよね。ああやはりそうですか。変化球打っていった、ボールはそのままフェンスに直撃、二塁ランナー三塁も回った、セカンドランナーホームイン、ベイスターズ追加点を挙げました。4対2ホークス、なおもピンチが続きます。抑えたかったんですがタイムリーが出て追加点を奪われています。まあ踏ん張っておきたい場面だったんですけどね。試合中盤徐々にリードを広げられています。ここで離されたくないですからね。さあこの場面でバッターボックスには8番の石川が入っています。次が2球目、いい角度で落ちてきました。ストライクです。次が3球目、
外の低め見極めます。156キロ。いい当たり、抜けた。セカンドランナー帰れば追加点。送球する。レフト前ヒット。これでマルチヒット。ここは取られたくないですね。まあそして勝負強いバッターが相手ですから、コースに気をつけてストライク先行できたいですね。その警戒すべき大和が打席に入っています。三振を取りたい場面ですよね、ここは。そうですね。落としてきた。しかしバットは止まっています。破っていくセンター前。サードランナーホームイン。ベイスターズ追加点。5対2。ホークスなおも二塁一塁のピンチ。抑えたかったんですが、タイムリーが出て追加点を奪われています。まあ踏ん張っておきたい場面だったんですけどね。試合中盤徐々にリードを広げられています。ここからの追加点は避けないといけないでしょうね。さあこの場面で打席には1番の神里が入っています。インサイド落ちました。破りました。センター前。バックホームする。これでマルチヒット。ワンアウト満塁です。バッターは2番ソト。ホークスこの回2点を失っています。さあ3点を離され、なおも得点圏にランナーを背負った場面。ちょっと打ち込まれてますね。間を取って落ち着きたいところですね。はい、バッテリーもそのあたり意識しているでしょうか。ここは三振を取りたいですよね。なるほど。さあどういうリードをしてくるのか。まあ次はもうフォークで三振取りに行ってもいいと思いますね。なるほど。さあ何を選択してくるか。空振り。ここは空振りでアウトを取りました。ここはなんとか踏ん張りました。ツーアウト。さあそして打席には筒香が入ります。さあツーアウトにはなりましたが、なおも満塁の場面が続きます。まあここはこのまましのぎ切って味方の反撃を待ちたいですよね。なるほど。そうですね。2球目は何で来るか。高めへのストライク。これは大きい。しかしこれは追いつくか。掴んでスリーアウト。この回の攻撃はここまで。しかしこの回ベイスターズ2点を追加しています。5対2。 DeNA ベイスターズのリード広がっています。6回の裏、ソフトバンクホークス打順よくこの回はクリーンナップから始まります。バッターは松田。先ほどの打席は同点のチャンスだったんですが、ショートゴロに倒れています。ホークスビハインドで迎える6回の攻撃です。サニさん、まずは出塁してチャンスのきっかけを作りたい、そんな場面ですね。まあこの点差であればまだ分かりませんからね。とにかく出塁したいですね。そうですね。低いところへ決めてきました。ワンボールツーストライクです。インサイド打ち上げました。センターに上がった。ここはフライになっています。神里抑えてワンアウト。バッターは DH デスパイネ。
今日はここまでホームランを含む2打数2安打マルチ安打を記録しています。当たってますね。ここも打って猛打賞といきたいですね。すさまじい集中力を見せています。まずはワンアウトを取っています。これが2球目。打った、レフトに大きな打球。これはどうか、ボールはそのままフェンスに直撃。これで3打数3安打の猛打賞。ワンアウトランナー1塁です。初球は打ち、やや浮いた感じでしたけど打ちにくいボールですよね。今の感じだともう1球来るかもしれませんね。なるほど、そうですか。中途半端なバッティングで閉鎖するのだけは避けたいですね。なるほど、そうですね。ワンバウンドヒットになりました。今宮、今日の初ヒットがここで出ました。ワンアウトランナー二塁一塁。外から入りました。この打席ゴロを打たすようなボールには気をつけたいですね。そうですね。さあ何を狙っていくか。打ちました、大きな打球になった。さあどうだ、ここはセンターが抑えています。2アウトです。ここはつなげておきたかったんですけどね。このチャンスの間にねしっかり点に結びつけていきたいですね。そうですよね。さあそしてこのチャンスで打席には7番の牧原が入っています。アウトコースストライク。さてバッターボックスの牧原、バッターとしてはどういう特徴がありますか？持ち前の走力でシングルヒットをツーベースヒットにしてしまうような足で稼ぐバッターですね。そうですか。インコース詰まりました。この打球はフライになっています。セカンドが落下点に入ります。外が掴んで3アウトです。さあご覧ください、先ほどのプレーになります。ランナー出ましたがホークス得点には至りませんでした。6回終わって5対2、 DeNA ベイスターズがリードしています。里崎さん、7回もマウンドに上がってきました。本人は完投してやるという強い思いもあるんでしょうね。それもあると思いますけど、初球打ち、これはどうだ、今宮アウト、ワンアウト。5番バッター宮崎、先ほどの打席でセンターへのツーベースヒットを放っています。千賀、まずは先頭バッターを打ち取っています。ピッチャーちょっとどうでしょう、疲れも見え始めたようです。里崎さん、どうでしょうかね。そろそろ疲れもね出てくる頃ですから、どこまで投げさせるかですよね。なるほど。さあ継投のタイミングはいつになってくるでしょうか。落ちる球空振り、ワンボールツーストライクと追い込んでいます。これが4球目。変化球で空振りを取ります。バッターボックスは6番伊藤、先ほどの打席は送りバント失敗に終わりました。2アウトランナーありません。マウンド上ライト方向を流しました。打球はライトへ、上林が抑えて3アウトチェンジです。この回ベイスターズ三者凡退です。5対2、 DeNA ベイスターズがリードしています。さあそしてここからはラッキーセブン、ホークスの攻撃に入ります。
西さん、終盤に差し掛かってきました。この辺りでそろそろ打線の奮起期待したいですよね。そうですね、このままではいけないですよ。やっぱりね、最後逆転しなきゃいけないと思いますよ。さあ、この回のバッター陣に注目です。さあ、2球目は何か。打ちました。切れました、ファールボール。ツーストライクです。打ちました。ロペス抑えてワンアウト。9番バッター川島、まずはワンアウトを取っています。初球ストライク。低めきました。あっという間に2ストライクです。膝元をつきましたが外れました。ライト方向を流しました。ここは打ち上げています。上がりすぎました。ライトが取りました。2アウトです。打順は1番に帰ります。バッター上林、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ツーアウトになっています。次が2球目、外への変化球。ノーボール2ストライクです。変化球が低めに外れます。打ちました。この打球は落ちるか、どうだ。ヒットになった。一塁蹴って二塁に向かう。今日もマルチヒット。2アウトランナー一塁。打席には2番バッター中村。先ほどの打席は同点のチャンスだったんですが、内野フライに打ち取られ、打ちました。痛烈な打球、お、届いた。ツーランホームランが出ました。これがチーム2本目のホームラン。初球でした。しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。ホークスが追い上げます。5対4。いや、完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、体をうまく回転させてライトスタンドにボールを運びました。これで1点差に縮まりました。バッターボックスは3番松田。ホークスホームランで得点を挙げています。初球空振りです。うまく持っていきました。非常に速い打球でした。バッターボックスには指名打者のデスパイネ。今日はここまでホームランを含む猛打賞を記録しています。いや、固め打ちですね。センターへ、これは面白い当たりになった。このフライはどうだ、落ちるか。しかしこの回ホークス点差を縮めていきます。7回終わって5対4、ホークスが1点差まで追い上げました。8回まで来ました。7番から始まるベイスターズの攻撃、楠本がバッターボックスに入ります。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。さっきはしてやられましたよね。はい、ここはピシャーっと抑えてやり返さないといけませんよね。はい、さあここはやり返すことができるんでしょうか。ホークス1点ビハインドで迎える8回です。さあ、里崎さん、この後のピッチングどのようなところに注目しましょう。
まあ攻撃陣が追い上げてきてくれてるんでね、我慢のピッチングが必要でしょうね。そうですよね。さあしっかりと抑えていきたいところです。高め打ちました。これはどうだ、取った、一塁送球アウト、ワンアウトです。100球を超えていますがまだ続投するでしょうか。バッターは DH 石川。さっきはいい当たりのヒットを打たれてますからね。まあタイミングが合ってるようなんでここは注意が必要ですよね。そうですね。千賀、まずは先頭バッターを打ち取っています。ピッチャーちょっとスタミナがどうでしょうか、なくなってきたようです。2球目は何で来るか。打ちました、痛烈、わずかに右に切りました、ファールボール。打ちました、切りました、ファールボールです。打ちました、いい当たり、セカンドの左抜ける、打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう、バッターランナーは二塁まで進みました。これで3安打猛打賞、ワンアウトランナー二塁となりました。ご覧いただきましょう、非常に速い打球でした。まあ完璧に捉えられてますからね。ホークス、ここでピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは2番手のカジヤ。さあホークス、得点圏にランナーを背負った場面です。まあこの回で点差を広げられると厳しくなるでしょうから、丁寧にいってほしいですね。なるほど、そうですね。さあそのマウンド上のカジヤ、このピンチをどう切り抜けてくるのか。里崎さん、右打ちを阻止する、しっかり捉えた、ライナー掴んでアウト、ツーアウトランナー二塁となりました。まあここで攻撃の流れを切っておきたいところなんですよね。まあ点差を広げられないように無失点でこの回を追いたいですね。そうですね。さあこの場面でバッターボックスには1番の神里が入っています。これが2球目、落ちる球を見極めました。落としてきましたがこれは外れます。変化球打っていった、ワンバウンドヒットになりました。ホームへ、ライト前ヒット、これで3安打猛打賞。これで1塁3塁とされています。ここからどう動いてくるでしょうか。まあこれはいいバッティングされましたね。さあここでベイスターズダイソーを送ります。桑原がファーストランナーに入ります。さあそしてバッターボックスには外が入っています。さあなおもピンチが続きます。これ以上離されると厳しいです。ランナースタート、キャッチャー送球してセーフ、盗塁成功。バッテリーの警戒をかいくぐって見事盗塁を決めています。ファウルです。ここは長打を警戒しないといけませんよね。左に切れてファウル、ここもアウトハイへ、審判の手は上がらない、ボール、わずかに外れています。外の低め見極めます。さあ6球目は何か、落ちる球で誘ってきたんですがバッター動きません。バッター粘ってフルカウントまで持ってきました。このピンチ見逃しで三振を奪いました。三振でピンチを切り抜けました。
ランナー出ましたがベイスターズ得点には至りませんでした。5対4、1点リードはベイスターズです。8回の裏、ホークスの攻撃です。一方ベイスターズはピッチャーが変わります。田中が2番手としてコールされています。バッターボックスは5番、今宮。まあ先ほどのヒットはいい当たりでしたね。はい、今日はバットが振れてると思いますよ。そうですね。ホークス1点ビハインドで迎える8回の攻撃です。西さん、先頭バッターとしての役割を果たしたいところだと思うんですが、いかがでしょう。そうですね、まだ逆転のチャンスはありますからね。とにかく先頭バッターを出したいですよ。さあまずは先頭バッターを出していきたい。低め、さあ勝負してくるのか。見逃し三振、ワンアウトです。バッターボックス、グラシアル。今日はまだ当たりがありません。先ほどはいい当たりだったんですけどね。まあ、タイミングが合ってると思うので期待したいですね。期待しましょう。ワンアウトランナーなし。これで3試合連続安打。ワンアウトランナー一塁となりました。さあここでホークスダイソーを送ります。ファーストランナーは釜本。長打でランナーが帰れば同点です。さあこの終盤、一塁には同点のランナーです。バッターボックスには牧原。まあまずランナースタート。キャッチャー二塁送球する、セーフ、盗塁成功。バッテリーの警戒をかいくぐって見事盗塁を決めています。これでアウトを増やさずに一打同点のチャンスになりましたね。やはり走力というのは大きな戦力ですね。全くその通りですね。タッチもセーフ。高めのボール打った。この打球は落ちるか、どうだ。掴んでツーアウト。三塁送球はどうか。ツーアウトランナー二塁となりました。バッターボックスには代打の塚田。ツーアウトになっています。さあ西さん、ここでなんとか同点に持ち込みたいですね。そうそうチャンスは来ませんからね。ここで決めたいですね。そうですね、この起用に応えたい。変化球振っていきます。アウトコース、これは見送ってボールです。ボールです。ここはゾーンを広げて狙っているでしょうね。なるほど、そうですか。まあ、次のボールは見ていくタイプと狙っていくタイプに分かれますね。なるほど。さあバッターは何を待っているか。外のボール打っていった。この打球はフライになっています。掴んでスリーアウト。同点は許しませんでした。さあ先ほどのシーン、リプレイでご覧いただきましょう。同点のチャンスがあったソフトバンクですが、そのチャンスを生かせませんでした。8回終わって5対4、1点リードはベイスターズです。これから9回、ホークスに選手の交代がありました。里崎さん、今日はエースが誤算でした。いかがでしょう。まあ確かにそうですよね。当然勝ちを計算していたわけですから、まあ痛いですよね。そうですね、そのエースの誤算がある中で、さあ試合はどうなっていくんでしょうか。
さあ2球目は何か。インサイド落ちました。取ってワンアウトです。打席には5番バッターロペス。先ほどの打席はショートゴロに倒れています。まずはワンアウトを取っています。引っ張った、取った、一塁送球、2アウトになりました。バッターボックス宮崎、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここは前の打席の配球も踏まえてのリードになりますよね。はい、さあどういうリードになるんでしょうか。打ちました、高く上がった、センター下がっていく、下がっていく、打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達。これで3試合連続のマルチヒット、ツーアウトランナー二塁。厳しいコースには行ったんですがうまく打ち返されました。ツーベースヒットが出ています。まあコースも悪くないんですけど、うまく打たれたって感じでしょうね。さあそして打席には伊藤が入ります。さあ追加点は許したくないところ、これ以上点はやれませんから、なんとか踏ん張ってしのいでほしいですね。なるほど、そうですね。左中間へワンバウンド、ヒットになった、バックホームする、セカンドランナーホームイン、ベイスターズ追加点を挙げました。6対4になりました。ホークスもうこれ以上点はやれません。抑えたかったんですがここでタイムリーを打たれてしまいました。点差が広がります。そうですね、厳しい展開になりましたね。最終回なんとも痛い失点となります。バッターボックスは7番楠本。ホークス最終回で追加点を許しています。これが初球、アウトコース、ボール、次が2球目、高めに持ってきました。ここは150キロを計測しています。ファウルになります。打ちました、ボテボテ、セカンドが前に来る、一塁送球します。一塁アウト、スリーアウトです。しかしこの回ベイスターズ1点を追加しています。6対4 DeNA ベイスターズのリード広がっています。最終回ホークスの攻撃です。そしてベイスターズがマウンドに送るのはもちろんこの人です。さあ簡単に打たせてくれる相手ではありませんが、何としても攻略しなければなりません。9回の裏、ホークスは代打を送ります。バッターボックスには代打の長谷川。ホークスビハインドで迎える最終回です。西さん、最後の攻撃何としても塁に出たいですよね。簡単に終わらせたくないですからね、頑張ってほしいですよ。この最後の攻撃、ドラマを作れるんでしょうか。最初は変化球できました、ボールになります。力のあるまっすぐですね。はい、低めストレート、空振りでストライク、148キロ。打ちました、サード取った、アウト、ワンアウト。打順はトップに帰って上林、先ほどの打席でヒットを放っています。ワンアウトランナーありません。初球打ち、ファウルになります。2球目は何で来るか。打ちました、これはどうか、取りました、アウト、ツーアウト。2番バッター中村、先ほどの打席でツーランホームランを放っています。ツーアウトランナーありません。この打席で試合の行方が決まります。まあそうですね、やっぱり意地を見せてもらいたいですよね。はい、さあつなげるか。
アウトコース見送ってストライクです。ノーボールツーストライク。まあ、ここは際どいところも打っていかないといけませんね。打ちました。ファウルになります。今のはよく見ましたね。はい、低めわずかに外れてボール。打った。内野フライ掴んでアウト。これで3アウト。最後いいところなく試合終了です。ソフトバンクホークス痛い敗戦となってしまいました。里崎さん、エースの先発だったんですが、残念ながらその責任を果たすことはできませんでしたね。まあそうですよね。明らかにいつもの調子ではなかったんでね、次回までにはしっかりと調整してもらいたいですね。そうですね。次は生まれ変わった投球見せてほしいと思います。勝った DeNA ベイスターズ、接戦をものにしました。一方のホークスですが、痛い敗戦となってしまいました。ご覧のように今日のゲームはホークス敗れてしまいました。今日の解説は西俊久さん、里崎智也さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで福岡ヤフオクドームから失礼します。本日はご来場くださいましてありがとうございました。お忘れ物のございます。